はい、こんにちは。電動工具買取専門店向けの辻村です。今日買い取りをさせていただきましたこちらアトラエースご紹介させてください。はい、こちらのアトラエース CLA-2200 日東工機のものですね。バッテリーが2個付きで、状態まだまだ使えます。こういったですね、割と特殊な機械も買い取りを行ってますので、お見積もりお気軽にご相談ください。お待ちしてます。